どうもどうも、東京亭さんです。お願いします。将来的にはさ、たけるもこう結婚するだろう。あ、まあ結婚はするね。その時の結婚式で、多分俺手紙読むと思うんだろうな。あ、まあ確かにあるね、そういうね。その時の練習しときたいなと思ってな。おお、なるほど。バシッと決めたいんだよ。あ、綺麗な感じ。練習していい？お、いいよいいよ。たける、結婚おめでとう。ありがとう。お前がまさかこんなに早く結婚するとはな。綺麗な奥さん捕まえたな。いろいろ言葉紡いで考えたんだけど、なんか照れくさくてさ。だから俺お前の前であんまり歌とか歌ったことなかったよな。もう確かにね。だから今日は一生懸命練習してきた歌を気持ちを込めて歌いたいと思います。あー、歌練習してきてくれたんだ。あ、もう確かに翔吾の歌って聞いたことなかったな。聞いてください。ごめんなーやもなうなおもなうてがさまなみにゃこそものみせげにゃふだまないとさまなけいさんうーにまにゃ。なんでアフリカ民謡だ。おい待て待て、おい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 、ウーニマニア、ウーニマニアをブリッジみたいに言うな。ちょっと待って翔吾、おいちょっと止まれ翔吾、おいおい、ウーニマニア、ウーニマニア、なんだお前は。ちょっと待てよ、おいおい翔吾止まれ。それ普通の家族になろうよとか歌えよ。福山雅治のウーニいくら、ウーニいくら、海鮮丼みたいなこと言ってるぞ。ごともに、おい団長から降りた、何やってんだお前。おいおいおい、グループの芸人じゃねえか。芸人の宅に行くなよお前。ちょっと待てお前は。おいお前、おいお前、面白い話しろ。そんな振りあるかお前。なんだ面白い話しろって。どっかすげえ芸人がいたぞ。すごい、グレープの宝だそんなやつは。ウニマニアだ。ウニマニアは人の名前なのか。お前今日からはウニマニアだ。命名するなお前は。ちょっと待てお前。おいシンプルに蹴るな。ちょっと待てしょうも。おい何やってんだお前。おいおいおい、おいシンプルに蹴るな。なんだお前は。ウニマニア、それやめてくれよお前。そのアフリカ民謡みたいなやつやめてくれてしょうも。おいおい、うまーなーちゃーなまかがにゃーやまそのーウニマニア結婚おめでとう。どこで言ってんだ。もうええ、どうもありがとうございました。